つ食べたいにゃ。任せといて、ヘルシーでめっちゃ美味しいの作ってくよ。やったー、楽しみ。豆腐どこ行った？これでヘルシーでめっちゃ美味しいチョコブラウニー作ってくよ。やったー、チョコ大好き。耐熱容器にクッキングシートを敷いておいてね。豆腐、卵、ラカント、ココアパウダー、おからパウダーを入れて豆腐の粒がなくなるまでよく混ぜてね。お母ちゃん頑張れ。はいよ。たっぷりのココアパウダーでしっかりチョコ感を楽しめるよ。こんな感じに滑らかになったら OK。 うわうんまそう、チョコクリームみたいだにゃ。生地を流し入れて表面を平らにするよ。お好みでナッツやハイカカオチョコをのせるのがおすすめ。レンジで加熱ゴーゴー。チャンネル登録よろしくね。粗熱が取れるまで冷ましてね。早く食べたいにゃ。冷蔵庫へゴーゴー。豆腐とおからのヘルシーチョコブラウニーの完成。これうま、しっとりしてて食べ応えバッチリだにゃ。冷凍室でふわふわなおからの紅茶シフォンケーキ作ってきよ。やったー。紅茶のティーバッグを開いて茶葉を出すよ。豆乳を入れてレンジで加熱ゴーゴー。ラカント、おからパウダー、卵を入れてよく混ぜてね。こんな感じに滑らかになったら OK。 ベーキングパウダーを入れて手早く混ぜたらレンジで加熱ゴーゴー。竹串チェック、生地がついてこなければ OK。 取り出すよ。えい。うわ、紅茶のいい香りだにゃ。粗熱が取れるまで冷ましてね。ポリ袋に入れて冷蔵庫へゴーゴー。チャンネル登録よろしくね。おからの紅茶シフォンケーキの完成。なんじゃこりゃ、ふわふわだにゃ。紅茶の風味がいいよね。甘いの好きさんは練乳をかけて食べるのもおすすめだよ。めっちゃうまうわ、これ止まんない。冷凍室でふわふわなおからの抹茶シフォンケーキ作ってくよ。おからパウダー、抹茶パウダー、ラカント、砂糖でも OK。 ベーキングパウダーを入れて塊がなくなるまで混ぜるよ。卵と豆乳を入れて手早く混ぜてね。滑らかになったら OK。 レンジで加熱ゴーゴー。ナイフでぐるりと一周なぞってボウルから取り出すよ。えい。おー、うまそう。粗熱が取れるまで冷ましてね。ふんわりラップをして冷蔵庫へゴーゴー。お好みの大きさにカットしたらおからの抹茶シフォンケーキの完成。なんだこれ、めっちゃふわふわ。ホイップクリームとあんこをつけて食べるのもおすすめだよ。抹茶の風味が濃くてうまいね。これ止まんない。食べたいにゃ。でも太っちゃったからにゃ。これなら大丈夫。全部食べても215キロカロリーだよ。マジか。レンジで簡単ヘルシーな生チョコチーズケーキ作ってくよ。やったー。耐熱容器にくしゃくしゃにしたクッキングシートを敷いておくよ。ボウルにラカント、ココアパウダー、おからパウダーを入れて混ぜてね。チョコの代わりにココアパウダーで糖質と脂質オフ。小麦粉の代わりにおからパウダーで糖質オフ。塊がなくなって均一になったら OK。 卵、水切りヨーグルトを入れて滑らかになるまでよく混ぜるよ。生クリームとクリームチーズの代わりに水切りヨーグルトで脂質オフ。こんな感じ。耐熱容器に生地を流し入れトントンして空気を抜くよ。レンジで加熱ゴーゴー。粗熱が取れるまで冷ますよ。真ん中は生っぽくても大丈夫。ポリ袋に入れて冷蔵庫へゴーゴー。とても柔らかいのでお皿に移すときはヘラなどを使ってね。うわー、ツヤツヤでうまそう。生チョコチーズケーキの完成。いただきます。にゃんじゃこりゃ、お口の中でとろけたにゃ。うわー、これうま。チョコとチーズのバランスがいいね。チョコもクリームチーズも入ってないよ。マジか、チョコ入ってないんか。チョコなしでもしっかりチョコ感を楽しめるよね。チョコチーズケーキ食べたいな、でも糖質や脂質が気になるって方は作ってみてね。どれもダイエットに効果的な食材、おからパウダーを使ってるんだよ。おからのダイエット効果を紹介するよ。おからってすごいにゃ。ヘルシーで美味しいって最高だにゃ。この動画が良かったなって思ってくれた方はグッドボタンとチャンネル登録で応援してね。それではバイバーイ。